ねむず音が見える。もしたった一つの音を知るだけで英語の聞こえ方が変わるとしたらどうだろう。英語にはとても不思議な音があって、その音は英語で使われる母音の25から 35% を占めているんだ。4個に1個、多い時は3個に1個。それほどたくさん使われているのに学校ではあまり教わらない。でもネイティブは毎日の会話の中で無意識に使っているんだ。だから英語は早く聞こえるし、スペル通りに聞こえなかったり、頑張って発音しているのに英語らしく聞こえなかったりするんだ。その音は手話という母音で音が見える世界。フォネムズではこの音もキャラクターになっているよ。一緒に聞いてみよう。あまり聞き慣れない少し曖昧で穏やかな音だったよね。コツは日本語のあよりも少しだけ口を閉じて喉の奥からふわっと息を出す感じ。強く目立つ音ではないけれど気づけばいつもそばにいる。そんな音なんだ。最初は少し難しく感じるかもしれない。でも大丈夫。この音を知るだけで今まで聞こえなかった音が聞こえてきたり、英語のリズムが見えてきたりするよ。そして細部にはクイズもあるから最後まで頑張ろう。それではレッスンスタート。About. About. What about you? What about you? Today. Today. Today is sunny. Today is sunny. Banana. I have a banana. I have a banana. Support. Support. They support us. They support us. Together. Together. We learn together. We learn together. Ago. Ago. I met him long ago. I met him long ago. Around. Around. Look around the room. Look around the room. Alone. Alone. I wanna be alone. I wanna be alone.
お疲れ様でした。どうだったかな？はっきりあーでもない、はっきりうーでもない。でもネイティブは毎日の会話の中でこの音をたくさん使っているんだ。最初は聞き取れなくても大丈夫。今日みたいに音を聞いてキャラクターを見て少しずつ慣れていこう。大切なのは日本語の音に置き換えることじゃなくて、新しい音として覚えること。そうすると今まで聞こえなかった音が少しずつ聞こえてくるようになるよ。この動画が楽しかったらいいねとチャンネル登録もよろしく。それじゃあまた。音が見える世界で待ってるよ。